地中海緑ガニは、エビメ、カニシタメ、ワタリガニカに分類されるカニ。地中海を中心に分布しているが、船舶のバラスト水等により、世界中に運ばれ、1817年には北米大陸に移出し、日本でも1984年に東京湾で発見されて以降、日本中の内海に定着している。日本では近縁でよく似たヨーロッパミドリガニと共に、 要注意外来生物に指定されている。ヨーロッパミドリガニアを自然分プチアカ、一色分プチクロ、侵入防御地緑、生息可能地幸福は10センチメートルを超える、比較的大型のカニで、主に内海の沿岸部の超過帯に多く生息する。甲羅は緑色のまだら模様であり、ガザミと同じく前塩部に丸みがある。他のワタリガニ科のカニは、 通常、第5脚が遊泳足であるが、本種は不足であることが大きな特徴である。汚染に強く、東京湾西養部の他のカニが少ない場所でもよく繁殖する。日本に帰化したものはヨーロッパ緑ガニとの雑種の可能性がある。原産地では食用とされる。 h t t p 1 2 a c j p c i n y i s e r スラ e シュ q u o t d i s p ローケリドイコールアート0 0 0 3 3 0 5 4 6 0 d b n e e l s y c ユセラン。<ayud iter an> イコール JP ハット HTTP コロンスラッシュスラッシュ WWW.env.go.jp スラッシュネーチャースラッシュイントロスラッシュ一応 UTLINE スラッシュコーションスラッシュディテールミュー HTML6 ありがとうございます。